日曜日です。今日は11月の何日だ18かな。はい、天候快晴だけど風は強風です。5メートルって6時の、観測データ5メートルでしたね。7時に一瞬弱まるんですけど2メートルまで、また8時からは強風になります。今日持ってきたのは風に強いはずの、ウィークエンダーのいいホークアイです。子供たちの夢を守ったいいホークアイです。寒い。上手に飛ばせますかね。以上。